こんにちは。今回はダイワファントムマグサーボのカスタム動画です。このカスタムは数年前に施したもので、マグサーボおよびマグフォースのファントム系列なら大体流用できるカスタムです。このモデルは SS10 ダイワ最初期のマグネットブレーキ搭載の機種で、タトゥーラ用の軽量スプールを使えるようにカスタムをしました。またファントムシリーズはピニオンギアが傷んでいることが多いので延命にもなります。ファントム好きの皆様はぜひご覧ください。今回はオーバーホールも兼ねて改修内容をご紹介します。分解の手順はこういうのが好きな方は大体わかると思うので動画を見て判断してください。ちなみに私は前回組み間違えていました。作業を進める間、このリールの改造に必要なものについてお話しします。必要なものは 34mm のシャフトが長いタイプのダイワのスプール、あとはそれらに合う 12T のピニオンギアです。昨今、オールドリールは価格が高騰しているので、詳細はあえて伏せますが、好きな方は見ただけで何を使ったか分かってしまうと思います。また、完璧な改修ではないので欠点もあります。この年代のピニオンギアはベアリングで保持されていないので、あまり無理な釣りをするとギア側が破損するかもしれません。そのあたりは自己責任でお願いします。私がこのリールを改造しようと思ったきっかけは、初めて触ったベイトリールが GS10 で、その上位モデルにあたる SS10 に憧れがあったためです。以前はバス釣りがメインだったので、トーナメント103のスプールを入れていたのですが、渓流釣りを始めてからは 3g のルアーになるとなかなか投げるのが難しく、でも憧れのリールで渓流釣りをしたいという思いから、何か利用できるものはないかとダイワのピニオンギアを集めていました。結果、この改造に行き着いたわけですが、楽な左ハンドルに慣れてしまって、ミリオネアベイキャスティングスペシャルにアルファスの機関部を流用した改造リールをメインで使っていました。7.1 対1に 34mm のスプールはなかなかの巻き取りスピードです。正直そちらの方が何倍も快適です。ちなみに数年前、最新のリールがどんなものか知りたく、シルバークリックエア TW を購入してみたのですが、確かにいいリールでした。ただ、重たいグリップに重たいリールに慣れていたこともあり、シャープすぎる小径スプールもあって、私の感性とは合わず、現地でトラブルが起きた時の予備のリールにしていました。気づけば作業がだいぶ進んでいましたね。組み間違えていたのはこの部分です。スプリングワッシャー類は本来ドラグに一番近いところにあるべきです。さらっと流してしまいましたが、今回重要なピニオンギアは組み立て時に詳しく動画に出ます。機関部の残りの部分は分解しなくても清掃できるので、ハンドル側の分解はおしまいです。レベルワインダーを分解するため、ブレーキ側を分解します。この時忘れていましたが、マグネットブレーキのダイヤルは最大にしておいた方がいいです。組み立て時に覚えていればいいのですが、マグネットが静止する位置がブレーキ最大です。初めて分解した時、このことを知らなくて、ブレーキの強さが逆転したのはいい思い出です。ファントムシリーズはいくつか持っていて、GS15 とか輸出用の PMF15 とかは、プロキャスターの浅溝スプールがそのまま使えたりします。富士グリップにファントムを使っていると、よくおじさまたちに声をかけられました。その時に渓流釣りを教えてもらい、渓流でのルアー釣りをするようになりました。渓流釣りのいいところは、リールが汚れにくいことです。
あと、飲み物を持って川に行くだけで、釣れなくてもとても癒されます。山間部に引っ越したこともあり、15分も走れば、アマゴ、イワナがいる川があるので、源流を登り、どこまで魚がいるのかを調べるのもなかなか楽しいです。特にイワナは面白く、川と呼んでいいのかわからないようなとんでもない場所にいたりします。分解が終了したので部品を洗浄してきました。逆転防止の仕組みがワンウェイベアリングに変わったこと以外は現代のリールとほぼ同じ構成ですね。さて、長らくお待たせしましたが、今回のメインパーツのご紹介です。ダイワの 12T のピニオンギアです。微妙に形状違いで使えるものはいくつかあります。お手持ちの部品とよーく見比べて見つけ出してください。こちらはもともと入っていたピニオンギアです。スプールのシャフトと当たる部分が摩耗していますね。さて、リールを元に戻していきましょう。今回使うグリスはこちら。一応リール用です。購入してからだいぶ経ちますが、調べてみたらこれ UV で光るらしいですね。マグネットブレーキのダイヤルは10にしておきます。少しずつ組みながら随時動作がおかしくないか確認をしていきます。逆転防止の機構ですが、古いスピニングのサイレントストッパーも同じ仕組みですね。ピニオンギアはそのままだとクラッチヨークの厚さが足りず、クラッチを切ることができないので、M4 のナイロンワッシャーを加工したものでかさ上げをしています。ヨーク側に2ミリぐらいのかさ上げをすれば、正しくクラッチを切ることができます。あとは外装を元の形に戻していくだけです。ドラグ周りの組順は、ワッシャー、スプリングワッシャー2枚、カラーの順です。カバーをつけるときに、クラッチヨークのスプリングが噛みやすいので、しっかりはまるようにしましょう。ハンドルの E リングをつける前に、シムを追加してガタを減らしています。軸方向のガタが減って、かっちりした印象になります。ここまで来たら、あとはナットを締めて、周り止めを取り付けたら、ハンドル側の作業は完了です。最後の仕上げの前に、他の回収部分を紹介します。まずは、スプール側のベアリングを外さないと、ピニオンが入らないため、代わりにメカニカルブレーキ側に樹脂で作成したベアリングカラーとベアリングを入れます。もともとはスプール側のベアリングのホルダーを延長していたのですが、狙った精度が出せず、メカニカルブレーキ側のみで保持をしています。ここが最大の弱点で、もしもスプールの内側でもベアリングが保持できるカラーが作ることができれば、ほぼ完璧な仕上がりになると思います。また、ピニオンギアがメカニカルブレーキ内で完全固定されないため、ピニオンギアの遊びからクラッチフリー時に少しの抵抗があるように感じます。
このあたりは改善のアイデアはあるのですが、加工精度の問題で実行ができていません。せっかくなので、キャストした雰囲気もお見せします。まずは、右手でのフリップキャスト。投げているのは 3g のスプーンです。下手くそなのは言わないお約束でお願いします。久しぶりなので、竿のしなりが活かせていない。と言い訳をさせてください。実際に、渓流でも使っていましたが、私が行くような源流域では使用感も問題ないレベルでした。ここからは左手でのキャストです。勢いだけで投げても問題なくルアーは飛んでいきます。巻き取りもこの年代のリールとしては違和感は感じません。キャストを横から見るとこんな感じです。スプールが出遅れてルアーが浮き上がるような挙動もないので、腕はともかくリールの性能は問題なしです。これはミスキャストですね。最後に GS10 との比較をしておしまいです。昔は GS10 のやぼったいハンドルノブが嫌いだったのですが、今見るとこれはこれでよしです。見比べてみると細部は似ているようで異なりますね。SS10 は金属パーツが多かったり装飾が凝っています。さて、今回の動画はオールドリールの回収動画でした。細かい部品の情報が必要な方は SNS などで DM をいただければお答えします。お気軽にご連絡ください。それでは次回の動画でお会いしましょう。さようなら。